には計算しておりますね。だいたいこのぐらいは、自分にとって必要だという分量は、食事、またはサプリメントからしっかり取ります。逆に、カズさんは、どんな食事をしているんでしょうかね。あ、ミカさんまた、いいね。ありがとうございます。キーさん、こんにちは。あ、いいね。ありがとうございます。鍛えていらっしゃるので、炭水化物は取らないのかなと思いました。あ、炭水化物は取らない。そういう方もいらっしゃいますけどね。取らないとね、どんどん痩せていくんですよ。うん、代謝がね、すごい高いです、僕は。多分、筋トレだけじゃなくね、